本当にちょっともうせっかくのね、はい、いい思い出がなんかこう、はい、汚れてしまって、あもう虚しい形になってしまってたから、はい、もうそれこそ何年ぶりに来たんやろ、20、うん、もう私出て25年は過ぎるので。ここからですね、探していた。これって、おひな人形のセット。おひな様って、一目見たかった、最後にっていうことですか。ちゃんと あるかなって思って。あ、なるほどね。多分5段のね、ありがとうございます。結構あります。おはようございます。今日 の現場ですね、依頼者の、ご実家になります。でお家の方が雨漏りとしてまして、まあ、お家をどうにかしないといけないっていう中での、まあ、一旦お荷物の整理を先にしようということでご依頼がありました。でお父様がですね、あの今能登半島能登の方にお住まいということで、まあ、これまでもその実家の方をどうするのかっていうところでお話をされてたみたいなんですけども、まあ、今回の地震を持って戻るかどうかっていうのを再確認されましたが、やっぱりその生活基盤が向こうにあるということで、今回の震災を経験した上でもやっぱりこっちに戻ってくるという判断をされなかったということで、もうじゃあその実家の方は売却だったり進めていかないといけないなということでご依頼いただいた形になっております。外に結構サビサビの大きな物置がありまして、それもちょっと解体して撤去しないといけないんで、はい、ちょっとあの錆びてると解体がしづらいっていうところで苦戦するかもしれませんけど、ちょっとあの怪我のないように注意して進めていきたいと思います。はい、じゃあ、頑張ろう。おはようございます。失礼いたします。はい、すみません。はい。失礼いたします。置いてほしいもの、ね、この机の上に、はい、それは雨漏りしてたところですね。そうなんです。あ、何年ぶりに来たんやろ、20、うん、もう私出て25年は過ぎるので。おじいさん入っておられると思ったら家の中には入ってなかった、うん、まあ兄は車乗って行ったり何か物を置いたりとかはしとったんでしょうけど、はい、ご実家っていう形で娘さんからしたら、はい、うん、崩れたのは多分一昨年。父親は私が結婚すると同時に能登の方に仕事で行ったので、はいはい、もう私の子供からしたらおじいちゃんの家は能登なんですね。あ、父親が小学校に正月ぐらいに帰ってきたタイミングで、まあ、ちょっと寝泊まりするぐらいでここに来て、地震のタイミングで帰ってくるのかな、うん、って思ったら、ね、もう残るっていうことで、はい、ちょっとゆっくり、はい、だからこれからのことちゃんと話そうと思って家入ったら、はい、この状況だったのでちょっとここの床は作業中もしかしたら抜けてしまうかもしれないですけど、はい、気をつけてください。ちょっと気をつけて作業の話です、ね、はい、おろせますけど、なんか1階もなんか怪しいぞって言われてしまって2階のままの方がいいのかな。
ここにね、私も記憶が定かで、ここに何かを入れた記憶。わかりました。わかんないんですけど、ひな人形もしかしたら下にあるかもしれないし。ちょっと、はい、開ける感じですかね。何かを。じゃあちょっと見てみましょう。はい。ひな人形を探し物。はい。子供の頃に何か兄がここに。はい、もしかしたらいっぱい詰まってるかもしれないですね。よろしくお願いします。お願いします。パリオリンピックが行われている最中なんですが、そうですね、ソウルオリンピックの、ソウル、ソウル五輪、ソウルですね。ソウル五輪っていつでしょうか。あ、ソウル五輪、1988年なんで、36年前ですね。4年に1回なんで36年前。36年前か。僕3歳です。あ、覚えてます。いや、リアルタイムで。あ、本当ですか。娘ですよ。3歳の子がオリンピック、すいません、記憶にないですね。へー、すごいですね。すごい、結構金、レスリングか。この頃からやっぱレスリング、柔道の系は強かったかもしれないですね。十分に注意していきます。ここも怪しい。よっよっ、はい、出ました。お、いや、あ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 、意外と大丈夫。意外できる。またよかった。コンセントが近いんでね、ちょっと怖いですね。あ、本当ですね。毎週相当やられたんじゃないですか。毎週燃えないゴミとか持って行ってもらいやすいように一箇所に集めたりとかはしたんですけど。お一人、あ、お兄様と一緒に。いや、お一人で。マジですか。やっぱりこう使えるものを燃えないゴミで出していくのもなんかもうしんどくなってきて。しばらく夢でも片付ける夢で。もう心配で夢に出てきてるっていう。しばらく、はい。我々に頼まれたのって、何かテレビとかご覧になられた感じですか。テレビもですけど、じっくり見たんはやっぱり YouTube。いろんな動画あるじゃないですか。はいはい、皆さん同じ思いしてはるんだなと思いながらお願いしようと思って。母が亡くなって、はい、35年になるのか、はい、その時のままのもあるし、お父様は今、能登半島にいらっしゃる。もう能登で暮らすっていうことを決めたんですけど、うちにいてもいいよって言ってるんですけど、それはしたくないっていう、迷惑をかけたくないっていう。能登半島自身は大丈夫だったんですか。だから市は能登町なので、もう海沿いなので、家がギリギリ津波は大丈夫。私ももう電話 してもしょうがないと思いながら逃げてくれんなと思って、携帯がなんとかつながったんですけど、でも充電ができへんから、しばらくは最低限の
なくしてちょっと充電何分かできるようになった時に、まあ何分後かな、1時間は経ってないですけど30分ぐらいしてからかな、なんとか避難しましたっていうラインがつながって、だからそのタイミングでやっぱりもうこっちで過ごすのかなって思って相談したら、もうそれでも元がいいっていうそこまでの決心やったんで、父親の意思を尊重しようと思って、元の皆さんも自分たちこっちも流されて ね、大変な中でもそうやって一人ですごく父のことをいろいろ思ってくださって、まあ、それぐらい向こうがいいんだなっていうのがあったんで、じゃあ私できること、まあこっちにちょっとでも帰ってきた時に過ごしやすいようにできることは、そうですね、父で、うん、どうですか、木村さん。なるべく取れるものは、全部取ってあげたいんで。わかりました。ちょっと物置がもう崩れてる状態なんで。そうですね。あれが一番難関ですね。難関ですね。はい。頑張ります。怪我のないように、よろしくお願いします。リクともせえへんかった？リクも全然舐めちゃうし。サンダー行こうか。よし。坂田さんだ、持ってくるわ。行きます。バッチンできんちゃう？よし、いいね、いいね。まあまあ、すごい。山ちゃん、じゃあ下も行くよ。ちょっと水用意しとこうか。こんなとこで火ついたらえらい。万が一が。危ない危ない。ちょっとレシプロにするわ。ちょっと火出んのかな。いきます。早い。時代はレシプロ。舐めちゃう。ダメだ。切るか。おお、見えてきたね。
空き家のイメージ、雨漏りとか、はい、朽ちてくるような床とか、はい、ああいうイメージがあるんですけど、はい、やっぱりああいうのも空き家あるあるですか？空き家あるあるですね。人の出入りが定期的にあれば区分かマシなんですけど、まあ、特にこういう山の方のお家とかだと木があるじゃないですか、だからその都心部の空き家とまた状態が悪くなったりする可能性が高くて、高い木があったらそこから水が雨が入ってくるかもしれないし、はい、枝がちょっと噛んだり根っこがちょっと張ったり、木が周りにあるとやっぱりあのちょっと目を離すと痛みやすいっていうのがあるんで、ただそのいろんな形であれ対応できる体制を整えておくのが我々の仕事です。はい、すいません、お願いします。お、ここからですね、お探しにいた、これっておひな人形のセット、おひな様って書いてますね、代理様のセットと、あとまあ多分五段のあの台ついたしっかりしたちゃんとしたあのひな人形のセット一式、一式、はい、ここになったんですね。この奥に入ってました。1階からでしたね。そうですね、よかったです、はい、ちょっとお客様も呼んでみたいと思います。お客様すいません、うん、この奥にねひな人形もうほんとセットですね、すべてちょっとこちら残しておきますね。あ、でもこのまま見つかったらそれで、はい、あ、よろしいですか、はい、あ、わかりました、はい、一目見たかった最後にってことですか？ちゃんとあるかなって思って。なるほどね。多分5段のね、ちゃんとありますね。道具、その台のセットから全てここに収納されてたんで、はい、はい、わかりました。ありがとうございます。現場数が多いんで、こうっていうところにこういったものがあるかもっていうような、まあ、感覚的な部分も多いんですけど、いくらだったら探してるひな人形とか、あ、この辺にちょっとありそうやなっていうアンテナ張るというか、感じる部分は養われてくるかなと思いますね。お客さんの気持ちに寄り添える部分はもう本当入った入社の頃から徹底的に叩き込まれたというか、もうもちろん下にも教えていかないといけない立場にもなってきてますんで、伝統じゃないですけど昔からのやり方を、そうですよね、大事な部分は残していかんとあかんなっていうのは思います。脚立上げてもらっていいですか？そうそう、じゃあちょっと上見てみます。はい、よろしくお願いします。物置きようか。およっ、じゃあ、はい、結構あります。袋あげてもらっていいかな。1、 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 1、
あれかな。お客様のお部屋はどこだったんでしょうか。2階ですよね。もうそれぞれ全部使い尽くしたかな。そこなんかそうそう模様替えじゃないけど部屋替えみたいなしてたんですか。そう、なんかこっちが広くなったからこっちに机を動かしてみたり。なんか最初兄がここで出て、はい、私だからこっち行ったりこっち行ったりしながら兄がいなくなってこっちが一番明るいからこっちで。どうですか、空っぽになってしまいましたけど。本当にちょっともうせっかくのね、はい、いい思い出がなんかこう、はい、汚れてしまって、はい、もう虚しい形になってしまってたから、はい、もう
それこそ父が見てない状態で、もう私片付けた方が綺麗なままの記憶の方が、まあ、写真はね、はい、残ってるので、はい、何も手つけずに置いたままだったので、母親の服の一枚でも、はい、うん、で手作りで作ってくれたカバンとかは持って帰って洗ったんですけど、はい、あとのものちょっとね、はい、もう汚れてしまって、それを見てしまうと、そうですね、うん、本当に早いこと、暑い中をありがとうございました。また次に進めるなと思って、はい、何をするにしてもやっぱりお家の中は整理しないと、はい、まあ、売却だったり解体するにしても、まあ、リフォームするにしてもね、これ整理を終えてからでないと動けないので、うん、ここのその最初の一歩がなかなか難しいんですけど ね、やっぱり大きいものとか、はい、そピアノとかそれぞれ業者さんに連絡して段取り取ると、もうなかなか日がなくて、そうですね、こうやっていろんな形で次につなげてもらえる方法があるのもすごい良かったと思います。ありがとうございます。窓口が一つで、はい、まあ、全部できるっていうのが一番メリットかなと思って、どうしてもその費用面でいうとね、やっぱり個別の業者さん安いところを探して手配するっていうのも一つ手なんですけど、やっぱり時間と労力とかかってしまうのと、何回もその度にこう通わないといけなくなったりするので、 YouTube 以上にやっぱり実際やるとすごいな。ありがとうございます。写真に触れれば明かりが揺れる、思い出の中で笑う我が子の声、壁に溢れる一人ごとの影、愛した人々はどこへ消えたのか、きしむ窓の外は静かで、風がそっと通り過ぎる、この手が触れた愛。